エンジェルサウンズ購入。じゃん。中身は線と入れ物と、あとは本体3つです。今から聞いていきます。じゃあ早速今から聞いていきます。まず、ヘッドホン。これをここの穴に差し込んで、電源上ここ入れます。はい、じゃあ今から聞いていきます。あ、聞こえた。これやと思う。